ね、私が言おうとしているところはツワネ原則の件なんですが、世界は国がある一定の特定の秘密を持つということはそれはもちろんですよと。しかし人権やさまざまなその国民を、毀損するようなことがあってはいけないので、その情報はしっかりと出しなさいと。それは、国民の権利でもあるというふうに言っております。そういうことを考えると、やはりさらに慎重に世界各国が今どういう状況にあるのかということを考えて法案を議論すべきではないかということも、私はこれも委員会で質問させていただいたんですね。先生の見解で構いませんので、やはりその法律家として、こういうことはまず真っ先に行われなければならない、この法案の中での問題点、国際関係の中においての問題点があればですね、ぜひその点をお聞かせいただきたいと思います。牧参考人。はい、委員長。はい、ツワネ原則に関して、日弁連のですね、会長声明を、抜粋する形でご説明させていただきました。こちら、特にという言われましたが、ここにも書かれていること、1から、お配りした会長声明のですね、1から7という項目ですね、こちらをきちんとご検討いただきたいというのが、一番端的なお答えになろうかと思います。いろいろ本当に、じゃあその中でどれを重視するかと言われると本当困ってしまう部分があるんですけども、やはり先ほど荒木陳述人もおっしゃってましたが、不当に国民が罰せられる、それが一番弁護士の立場としては重いと思っておりますし、ひいてはそのことによって、萎縮効果が生じる。で、その萎縮効果が生じることによって民主主義の屋台骨が揺らぐ。もちろんスパイ防止、テロ防止、これは大事なことだと思いますが、より重要な法益が毀損されるんではないかと、そういう危惧を持っております。テロ防止、スパイ防止については、他にもいろいろやり方もあるでしょうし、この法案の規定の仕方もいろいろある、そういった工夫を尽くして、このような短い期間ではなく、国民的議論をきちんと喚起して、やっていただきたい。日弁連もそういったテロ防止、スパイ防止について必要性を認めていないわけではないです。こちら見ていただければ分かるかと思います。そういった観点での、お話になろうかと思います。すみません、お答えになったかどうかあれですが、以上になります。はい、ありがとうございます。玉中さん、木君。はい、すみません、失礼しました、委員長。中さん、現場のお話たくさん聞かせていただき、これまでにもたくさん政府にもですね、直接いろんなことを現場から声を上げたというふうなこともですね、私は側聞させていただいております。原発問題のような隠蔽体質を取っていたら、やっぱりもうこれ以上モチベーションが上がらないどころか、原発問題は収束しないというのが中さんのお立場だと思います。ぜひそのことについてですね、政府にはこうあるべきということを改めておっしゃっていただきたいと思います。中参考人。意味とは、原発起こった年暮れ頃だと思うんですけど、私が、東電の勝俣会長と細野担当大臣に現場の収縮に対して緊急提言を分厚いやつをあげたんです。そのコピーの一部をおあげしたんですけど、技術的なこといっぱいあったから、名護火の粉のキャンプシュワブでちょっと忘れてきたかもしれません。返事がないですか。そういうことで、先ほどのデニーさんの質問なんですけど、今先ほどから言ったように、やっぱりこのどんな設備くれても、それを動かすのは人間なんです。その人間がしっかりしてなくちゃ、どういう設備を預けても設備は言うこと聞きません。したがって今度の汚染水漏れ、漏れの話も、タンクの漏れの設定も、これもともと人間が考えたら全部ヒューマンエラーです。例えば日本中タンクを作るメーカーが何百社とあります。でも溶接タイプのやつを
作らなかった。組み立て式の方が安くて、ある一定のメーカーだけに発注したら安くなります。これもヒューマンエラーの一つです。で、我々は本当に知恵を動かして、これから福島第一の廃炉に向かった長いロードマップを国挙げて、ぜひ世界に誇られる廃炉技術を確立し、この廃炉技術は本当に夢になると思います。これから我々作業員はなおかつ頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。もう時間的に最後の質問になるかもしれませんが、二瓶先生、この問題の一番大きな点、法案の一番大きな点は、やはり憲法であるとか人権であるとか、そういう人間の生活や生きていく上での根幹が脅かされていくのではないかという、そのことに尽きると思います。先ほど先生がその、沖縄で実習をなさった生徒さんたちの実例を挙げていらっしゃいましたが、例えばその先生のお立場からですね、その人権を守ること、そしてしっかりそのためには情報も提供し、公文書として必要なものは保管もし、国が省庁の壁を越えて広くそれを教育の分野にまでしっかりと広げていくべき根本的な問題であるというふうに私は受け止めさせていただきました。そのことについてですね、改めてこの法案の持っている最も先生が危惧する点、そしてここはこうするべきであるというふうなご意見を最後にお伺いしたいと思います。私たち、すいません、二平参考人、私たち福島県民にとってやはり、この法案によってその原発事故は原則公開だけれども、原発関連情報はテロ対策によって対象外になるというような、この曖昧な線引きに対して非常に危機感を持っているというのが1点です。あと、それから、憲法の自民党草案の中では基本的人権の後退ということが危惧されています。で、21条は守られるのかという点において不安を持っている国民も多数いるということです。これを受けて私たち教育の現場にいる者は、やはり有権者として主権者として学生たちをどう育てていくかということが大きな課題であるというふうに認識しております。まあ、私たちも当事者として頑張っていきたいというふうに思いますが、国民的議論、国会が常に民主主義の場であるようにということをお願いしたいと思います。はい、ありがとうございました。荒木先生、畑中先生、時間の関係で質問できなくて大変失礼をいたしました。以上で終わります。リフェデビタ、以上で委員からの質疑は終了いたしました。この際一言ご挨拶を申し上げます。意見陳述者の皆様さんにおかれましては、ご多忙の中長時間にわたりまして貴重なご意見を述べいただきまして誠にありがとうございました。本日拝聴させていただきましたご意見は党委員会の審査に資するところであり、極めて大きな意味を持っているものであります。厚く御礼を申し上げる次第であります。またこの会議開催のため格段のご協力をいただきました関係各員に対しまして、心から感謝を申し上げます。これにて散会をします。はい、お弁当の人がいつもお別れしてます。